H
Ace
哎呀！
Hey,
哎
의사
とりあえず電気をなんとか今まで持ってますんで、あともう少し、電気が持つと思いますんで、今回はなんだどれだけ
レイフォークということで、お囃子大会も優勝することできましたので、皆さんありがとうございました。ちょっと今ね、連合役員の方でちょっと熱中症です今、救急車運ばれましたけどまだ暑いですので水分はしっかりとって、千秋楽の方よろしくお願いします。じゃあ3本で締めますね。はい、では相手君おいしょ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 お
はい、お金が出てね。そろそろ出てね。Let's go!
おいしょ